ラストすげえや。どうしたのぜレイム、ヤブカラスチェックに。グアウゼダークトジーフジコルプ、ふむふむ、確かにそいつはすげえのぜ。ハリウッドのすごいところは、ごく一部を除いて徹底したユーザー目線で作品を仕上げてくるところがハリウッド映画が不特定多数のユーザーから支持されている理由です。監督のこだわりだったり、予算が、役者がというのよりも何よりもユーザーがその作品をどう評価するのかがほぼ全てであり、ごく一部のハリウッドが抱えるポリコレという病魔が存在しますが、それでもハリウッドはポリコレを除いてユーザーのニーズに真摯に向き合う部分が素晴らしいです。この動画では主に、ハリウッドの探偵ものはどういう進化を遂げたのかを、3つの作品を例に挙げて解説していきたいと思います。おお、それはありがたいので。聞き流すだけでいいように作ってありますので BGM 代わりにダラッとお使いください。まず、1作品目、アイアンマンのロバート・ダウニー・ジュニアが主演を務めたシャーロック・ホームズ。原作ファンからこれじゃないってことで賛否両論が生まれた作品なので。この映画は、主にシャーロック・ホームズというベースシナリオを借りて作られたアクション映画です。主人公のホームズは馬術の達人ですし、非常にコメディタッチに作られており、原作の雰囲気をまあまあ残しつつ、非常にお上手にこれじゃない感を生み出した作品となります。馬術ってのは柔道を知らなかったコナン・ドイルが、ジパングの柔道のことを馬術ってつけて作った架空のマーシャルアーツのことなのぜ。で、この作品は例外的に、熱狂的ファンからは予想通りの批評を受けたけど、ご新規さんたちからは好評を受けたアクション映画であり、基礎的な考え方としては、原作ありきの作品でこれじゃないを狙うのは悪手なのでおすすめしません。ジパングの漫画原作の実写映画を現状を調べればこれじゃないをしてはいけない。というのは理解できると思うのぜ。なのでこの作品はたまたまうまくハマったって作品ではあるんだけど、おまんじゅうがごいすーって思う部分はシャーロック・ホームズという推理映画をアクション映画にしたってことにつきます。これはガチですごい部分で、ハリウッドで言われていることなんだけど、ファミリー、デートムービー以外は作るなって不文律があるのぜ。理由はファミリー、デートムービーじゃないと。一年に一回しか来ないお客さんが映画を見てくれないから売り上げを伸ばせないって至極真っ当な理由なので。で、推理サスペンスものってのはファミリー、デートムービーではないので、ほぼ年に何回も映画を見に来るごく限られた層しか狙えないわけ。ところがこの映画は原作の雰囲気は残しつつ、イケメ掃除にセクシーハゲを入れて、アクション多めで作ることで、ファミリー、デートムービーとして大ヒットさせることに成功した作品となります。こういった、しっかり不特定多数のニーズを読み取る力がハリウッドはすげえって思う部分なのぜ。次が、ナイブスアウトだね。この映画は本格推理サスペンスものなので、ある意味クロート向けの作品なんだけど、シナリオの作りがクソ上手だったので紹介します。ちなみにナイブズアウトって意味はナイフを抜くっていう意味の複数形なのぜ。要するに登場人物全員がきな臭い容疑者だよって示唆している英語がわかるとちょっとオシャンティーって思えるタイトルの作りです。この映画の何がごいすーかっていうと、推理サスペンスものって、探偵役、狂言回し役、犯人、容疑者って構成で作られていて、大抵は狂言回し役が主人公なんだけど、このナイブズアウトの主人公の狂言回し役であるヒロインの女は嘘をつけないって特性持ちなの。で、この狂言回し役のヒロインは第一容疑者候補だから、このシナリオはいかにしてお前が犯人だよね？って、他の容疑者候補から聞かれないように立ち回らなければならないって部分のシナリオがくっそ面白い部分となります。嘘をつけない主人公は、お前やっちゃったよね？みたいなことを聞かれること自体がアウトっていう部分の、綱渡りのハラハラ感の演出が文芸お上手なのぜ。あと、この作家は普通に金持ちに群がる寄生虫の描き方がくっそ上手。ちょっとした脱線だけど、この監督はこの映画で高く評価されたことによってここからディズニー版スターウォーズを手掛けることになるのぜ。で、ディズニー版スターウォーズは、フォースっていうインチキ能力をジョブっていう感じに極大解釈して、フォース持ちがヒーラーだったり戦士、魔法特化みたいな RPG ロールをする映画にしちゃったことで古参の玉ねぎたちが激おこぷんぷん丸するのぜ。一発当てたからといって、次もそのセンスを遺憾なく発揮できるわけじゃないって例です。まあそんな感じで、2020年現在、本格推理物作るならノックスの実戒っていう、推理物書くならこういったテンプレを犯人にしちゃダメよっていう指標みたいなのがあって、雑に説明すると、犯人を超能力者にしちゃダメ、主人公を犯人にしちゃダメ、突然出てきた用務員のおじさんを犯人にしちゃダメとか、推理サスペンス好きが犯人は誰だ？で推理を楽しんでいるのにしらけさせる行為はしちゃダメよっていう指南書なのぜ。で、2020年のハリウッド推理サスペンスものだと最低でも犯人は主人公でしたみたいな感じでオチじゃないとダメなの。むしろノックスの実戒破ったネタじゃないとありきたりすぎて刺激がなくて視聴者が飽きちゃうからなのぜ。これは例えば逆転裁判ってゲームだとイタコっていう死人を呼び出す能力者が出てきたり、嘘職位って漫画はがっつり犯人がほぼ超能力者だし、嘘食いや魔人探偵の尾上ネウロとかなんかはやりたい放題だし、
しって感じで、2000年以降の作品はいかにしてお上手にノックスの実戒をパロるかってサスペンスものが大ヒットする傾向にあるよ。まあそんな感じでこの映画は、まさか狂言回し役に嘘をつけないデバフ持ちを配置するなんてという、発想の新鮮さと斬新さがハリウッドの本格推理映画ボイスって思った部分です。普通に門芸面白い映画だからおすすめなのぜ。余談だけど、この映画で作品は誰のものかってシーンが出てきて、作品ってのはほぼ 100% 作家のものであってマネージャーのものじゃないよ。って部分のシーンが感慨深かったです。当たり前の話なのぜ。で、最後はマーダーミステリーです。この映画は別にそこまで面白くはない、メインターゲットにおもねったよくあるコメディタッチのサスペンス作品だけど、ああ、ハリウッドってもうここまでしちゃうのかって部分が面白かったので解説します。内容はポンコツの警官の旦那としっかり物の美容師の奥さんの二人のコメディサスペンス映画なんだけど、この二人はシナリオに対してほぼ一切影響力を行使するわけでもなければ狂言回しをするわけでもない。この二人に与えられたロールってのが死神ってロールだけって設定がすっげーって思った作品。死神ってのは何かというと、ジパングだと金田一はじめとか江戸川コナンが死神で、そいつの周りではなぜか異常に高い死亡事件が発生するという現象を死神と呼ぶのぜ。この映画は終始この二人がハイテンション血は喧嘩をして最終的にしっかり者設定の奥さんがイニシアチブを取るっていう鉄頭鉄尾メインターゲットを気持ちよくさせる作りになっている部分もガチでゴイスーなんだけど、この二人は一応推理らしいことはするんだけど、全部的外れで当たらないの。あえてそういう作りにしているのぜ。この二人の仕事は、ことあるごとに死体を増やすっていう死神の役割しか存在せず、ちゃんと探偵役も狂言回し役も他で出てくるっていう、徹底的に二人にコメディパートと死神しかやらせないってシナリオが、ハリウッドガチですごいなって思った作品です。こんな感じで、ハリウッドサスペンス映画ってしっかりイノベーションを起こそうだったり、良い感じでテンプレや予測を外す演出してくる感じが、アメリカって国のイノベーションを生み出す力の強さを感じれます。常に何らかしらの革新を提供しようっていう前向きな姿勢がベネなのぜ。最後までご視聴ありがとうございました。高評価、チャンネル登録してくださると大変励みになります。他にもサブチャンネルでは BGM 代わりにダラダラ見れるゲームプレイ動画を作っているので、遊びに来てほしいのぜ。それらはすべて概要欄に記載しております。普段はゲームと漫画と映画と甘いもののレビューをしている感じのチャンネルです。参考になったら幸いなのぜ。また次の動画でお会いしましょう。ラブ&